私はレオパード月光。体の模様がヒョウ柄で、つぶらな瞳がチャームポイントなんだ。たくさんのモルフっていう種類があって、どんな色の子をお迎えしようか迷っちゃう。虫さんが大好きだから、ご飯の時間にはパクパク食べる私の姿を見てね。夜行性だから、夜になると活発に動くよ。温かい飼い主さんが大好きで離れないことがあるよ。お腹が空いた時、遊んでほしい時、飼い主さん大好きだよっていう時にじっと見つめてアピールするよ。ペットとして飼うと、毎日見ているだけでも癒されること間違いなし。おとなしくてのんびり屋さんだから、初めて爬虫類を飼うお友達にもぴったりだよ。私と一緒にのんびり穏やかな時間を過ごそうね。チャンネル登録よろしくね。